ち上がる小さな明かり灯した夜の君と交わした約束守り抜く
Round 1 Fight! 始めるぞ。始めるぞ。始めるぞ。身の程を知れ。始めるぞ。始めるぞ。始めるぞ。
お前たちは私の手で一人残らず消し去ってやる。楽しみなさい。
かってこい。ラウンド1ファイト。
してやるぞ。ラウンド2、ファイト。
ちゃんとしなよ。我のみをたってラウンド1ファイト。甘い。感じる。いいんだ。
私の洗礼を。動かぬ。サンゴミだ。バッチャ。ラウンド味がね。ファイマカ。송이들이 지천에 날렸군. 라운드 어디 가냐? 막아라! 막아라! 혁신이야. 신학 정령.
気をつけたまえ。退屈しのぎにちょうどいい。君の視覚こそ僕の領域だ。ラウンド1ファイト。この世界は全て俺に管理されている。この世界は全て俺に管理されている。